おめでとうございます。今この動画が再生されているということは、あなたは9480万人の中から選ばれたたった一人の存在です。宇宙はあなたを選んだのです。この動画は宇宙から5億円の受け取りを許された人にだけ表示されます。これは偶然ではありません。あなたがこれまで積み上げてきた徳が宇宙銀行にまで届いたのです。ただしそれだけでは5億円はまだ届きません。この動画を最後まで見届けることで初めて受け取りが確定します。途中で止めてしまうと、せっかく選ばれたのに受け取る意思がないとみなされ、今回の受け取りチャンスは完全に消滅してしまいます。一度外された名前が選ばれることは二度とありません。あなたにこの動画が届いたのには明確な理由があります。それはあなたの金運がこれから大きく上がるタイミングだからです。宇宙銀行があなたを特別な存在として認識し、5億の招待状を届けたのです。すでにこの波動を受け取った方々からは信じられないような報告が相次いでいます。動画を見終わった10分後、音信不通だった親戚から連絡があり、3000万円の遺産相続が決まったという方や、宝くじを買う直前にこの動画を見たら1億円の当選を果たして人生が180度変わったという方もいます。次はあなたの番です。宇宙に受け取る意思があると示すために、まずはこの動画に高評価を押し、チャンネル登録を済ませてください。そしてコメント欄に5億円を受け取りますと書き込んでください。さらに今日から毎日この動画を再生してください。繰り返し視聴することで潜在意識がお金がある状態を当たり前だと認識し、あなたは宇宙銀行の優先対象として登録されます。特別な存在になることで宇宙銀行からの5億の振り込みが確定するのです。公式 LINE ではあなただけの宇宙カードを発行しています。宇宙銀行とつながりを確実にしたい方は概要欄から今すぐ登録してください。さあ準備はできましたか？この後流れる特別なヒーリング音楽には宇宙銀行の巨大な金庫を開錠し、あなたに割り当てられた莫大な富を現実世界へ一気に引き出すための周波数が封じ込められています。お金から自由になった未来を思い描きながら宇宙の波動を受け取ってください。
いかがでしょうか。視界が明るくなったり、あるいは心がふっと軽くなるような感覚はありませんか。それはあなたの内側に長年居座っていた貧乏ブロックが破壊され、5億円を受け取るための最強の金運波動へと書き換わっている確かな証拠です。この感覚を一時的なものにせず、あなたの細胞の隅々にまで定着させることが現実を動かす鍵となります。今日から毎日この動画を再生してください。一度浴びた5億円の波動を何度も上書きすることで、あなたの潜在意識は富裕層の周波数へと固定されます。昨日までの常識が通用しなくなり、宇宙銀行からの送金が日常茶飯事になった時、あなたの通帳には想像を絶する数字が並ぶことになります。もしまだ高評価やチャンネル登録を済ませていない方は、今この瞬間に完了させてください。このタイミングでアクションを起こすことは、あなたが宇宙に対して私は豊かさを受け取る準備ができていますとサインを送る行為です。コメント欄で5億円を受け取りますと宣言することも忘れないでください。あなたの言葉が引き寄せのトリガーとなります。さらに本気で人生を大逆転させたい方へ特別なご案内です。概要欄の公式 LINE では現在無料の個別金運鑑定を実施しています。登録者限定であなたの金運を24時間守護する宇宙カードも発行中です。ある方はこの鑑定をきっかけに借金まみれのどん底の生活から抜け出し、わずか3ヶ月で年商1億円規模の事業を持つオーナーに上り詰めました。ただしこの個別鑑定は毎月先着で埋まり、期間限定の案内となります。枠が埋まり次第いつ終了するか分かりません。本気で5億円をつかみたい方は今すぐ下のリンクから登録してくださいね。あなたは選ばれた存在です。宇宙銀行の莫大な富が今あなたの元へと流れ始めています。その圧倒的な豊かさを受け取ったあなたを見られることを信じています。それではまた次の動画でお会いしましょう。